由来書きがあります。南北2キロにわたってそそり立つ50メートルの岩壁。歩いてきました。いや、どこぞの岩壁みたいですね。どこぞの岸壁と今まで見たようなどこぞの岩壁がたくさんあったからあれほら、あの石、あ、そう、あれは見応えがあるね。洞窟から見えたやつですね。なんかこっちから見るとよくわからんね。あそこ、うん、うん、あれが洞窟。はい、ちょっと上からはやっぱりよくわからないですね。下から見てこそというやつでした。よし、わかんないですわかんないです、全然。はい、一番先までやってまいりました。いや、綺麗なとこやね、うんうん、いや、面白いね。無料で見られるからいいわ。では帰ります。そうか。洞窟は先の洞窟に比べて無料で。そうですね、まあ、洞窟はね、あれはかなりアトラクションとして完成されておりましたんでね、まあ、あのぐらいは取るかなという感じでしたね。口紅の日、ここに書かれてますね。掘られてます。ここに枠が読まれています。刻まれてます。これのことですね。文殊堂参拝します。そうか、そう言おったわね、忘れてました。うるさいな、おばあが何か言っております。おばあが適当にルートを決めて歩いていってますが、本当につけるんでしょうか。社長今日まで歩いてきました。これのことのようですね。おばあが言ってたのは、こっからの景色が綺麗なんじゃないかと言っております。白石橋というようですね。梶原谷川、車で通ってきたのはあの橋ですね。はい、景色こんな感じです。そうだね。入り江ですね。はい、こんな感じでした。では戻ることにしましょう。戻りましょう。ちょっと遠かったね。駐車場まで戻ってきました。ここまでで48分、 2.24 キロ、標高差73メートルでした。まあ、標高差73メートルでもエレベーターですからね、だいぶインチキがありました。では千畳敷の方に移動します。